ご機嫌いかがですか。 YouTube をご覧のあなたありがとうございます。海外でご覧のあなたありがとうございます。そしてこのビデオ映像を5年後、10年後、20年後、50年後、そして100年後ご覧のあなたありがとうございます。言論の自由を街頭で訴える長谷川隆です。政治団体君の会長谷川隆です。本日は後期2677年、平成29年12月6日水曜日です。ここは東京新宿駅南口改札前です。目の前が甲州街道を挟んでバスターミナル、バスター新宿があります。ただいま午後4時10分少々前です。気温は13度です。言論の自由を街頭で訴える長谷川隆です。言論の自由と報道の公正を街頭で訴え続けております。政治団体君の会長谷川隆です。本日は後期2677年、平成29年12月6日、後期2677年、この後期という言語はご存知のように、日本の初代天皇神武天皇が即位された、西暦で申しますと紀元前660年を元年としております。さて本日、もうすでに皆さんスマートフォンや iPhone 等でご存知かとは思いますが、 NHK の受信料が最高裁で合憲となりました。誠におめでたいのか、そそっかしいのか、最高裁の方もやむを得ず、ね、まだ政治体制、社会体制の維持のためにやむを得ずこういう判決を出したのかなと思います。まあ皆さんもそうでしょうね。私たちこの資本主義社会でね、国家の民主主義社会で、ちょっといささか NHK のね受信料については、まあテレビを買ったら、受信機を買ったら、受信機を持ったら、ね、受信料を払わなくちゃいけない、なかなかちょっと無理がありますよね、今の時代においてはね。もしそれであるならば、やはり別の形で税の話でね負担をしていただくとか、なんかそういう話をしたいと思います。そもそもこのね NHK の受信料の問題は、受信料が高いかどうか安いかどうかということのその前の問題としてね、もちろん受信料高すぎますよね。大体収支計算書見てみれば分かるようにね、人件費が高すぎる、極端に高すぎるね、人件費が極端に高すぎる、それとその下請け会社ね、 NHK のその下請け会社の人たちがあまりにもそれにぶら下がってね、また大きな天下り先になってます。そしてここで一番問題なのはね、偏向報道なんですよね。私がこの街頭で、この新宿南口改札前ですね、常々訴えておりますが、NHK のね、NHK の放送番組の中に偏向報道だったり、あるいは明らかに嘘の報道だったりね、そういうことが非常に多い。それも極めて重大な重要な事案についてね、偏向報道、嘘の報道をしてしまう。どうしてもね、NHK のね、どうしても。どうしてもね、NHK の偏向報道が増えすぎてしまう。まあ、ご供給にもあるかと思います。偏向報道がひどすぎるということでね。ところが、その偏向報道がひどすぎるという抗議のいろいろな凱旋、
抗議の抗議行動がたくさん出てる。しかしこの抗議行動についてはね、報道されない。まあもちろんそうですよね。各テレビ局も含めて、 NHK も含めてね、ことに TBS なんかにしてもそうですよね。自分たちを非難されてることは自分たちで報道しませんからね。どうしてもそういうようなことで、まあ皆さん一般の方々とおかしいですけど、まあでもお手元にね、スマートフォンや iPhone あって、さまざまなニュースを見てご覧になっていると思います。しかしなかなかその偏向報道についてはね、偏向報道に対する抗議行動についてはね、なかなか報道されてません。それが実態です。したがってね、こういう形で私も街頭で訴えるようになったのも、ここで辻立ちで新宿南口で街頭でこう訴えるようになったのも、そういうことがね、こういう NHK をはじめマスコミ、この報道機関の偏向報道が激しすぎて、これじゃあいけないどころか、ちょっと怒りをも感じましてね、ここ街頭で演説するようになりました。皆さんに訴えております。ぜひね、この機会にスマートフォンや、まあ、インターネットでも結構です。ちょっと検索しているとね、まあね、その背景を偏向報道というような検索でもいいです。 NHK の偏向報道とかね、嘘報道という形でもいいです。するとね、さまざまな事実がそこに記載されていると思います。いや、こんなに広がったのかっていうところで驚くところもあるでしょうね。もうすでに報道の中ではね、歴史的検証が進んでいるにもかかわらず、その歴史上の捏造をね、そのまま報道しちゃってる。何せ NHK の場合はね、中国共産党、それから大韓民国ね、それとそれぞれの放送と、まあ一体になってると思われるところが非常に多いので、中国共産党の意向に沿ったね、報道をしたり、あるいは韓国の時の政権の意向に沿った報道をしたりね、ちょっと激しい。日本の国営放送であるならば、また今日のね、受信料の裁判の問題で、裁判のようにね、最高裁で合憲と受信料合憲だという判断をされたわけです。であるならば、なおさら一層ね、この偏向報道については抗議の訴えをね、しなくちゃダメですね。まあさまざまな団体から、あるいは個人からそういう訴えが出るでしょう。それに対して皆さんもね、関心を持ってやってくだ、関心を持ってください。そしてそうしないとね、私たち、あるいは日本人はね、普通私たちも NHK がまさか偏向報道、嘘の報道をしているとは思いませんからね。多少間違うことはあっても、嘘の報道までは NHK がしていると思わない。誰でもそうでしょう。しかしそうじゃないんですよ、現実はね。中国共産党の意向に沿ったような報道を平気でしちゃう。日本を貶めようとする報道を平気でしてしまう。時にその組織はね、組織の NHK の組織の中に、それらの団体がね、反日勢力が、工作員がね、紛れ込んでんじゃなくて、堂々とそこの中で作業。非常にその NHK の偏向報道、今日の受信料の合憲の判断によりね、ますます、あ、そうですかというようなことにはならないと思います。ますますこの偏向報道に対する抗議の声が上がるでしょう。ぜひ皆さん、
皆さんもね、全部が否定してるわけじゃない、ね、NHK の番組もね、いろいろありますよ、ね、私もね、いい番組だなという番組いっぱいあります。ただその中に紛れてね、これはひどいよ、どこの国の放送かわからないところもある。こんなことではね、いけません。そのような報道ではありません。ちょっとマイクの調子が悪いので、調整してからもう一度収録します。よろしくお願いします。